こんにちは、国鉄時代の鉄道ファンです。山陰本線、春の山陰本線ナンバー2なんですけれども、まあナンバー1はね、これの昨日そしてユースホステルに泊まりまして、まあユースホステルにね、やっぱりてっちゃんが結構来てましてね、ゴールデンウィークの前半だったんでね、結構やっぱりみんなうちに来てました。でまあそこでね、ちょっと鉄道談義をしたりしてたんですけれども、まあその後次の日の4月30日なんですけれども、まあこの日はねちょっと雨になってしまいましてね、ちょっと雨の中の撮影ということになってしまいました。でまあこれ余部鉄橋なんですけれども、まあ今はね新しいコンクリートの橋になったようで、まあ私もそれになってから行ってないんですけれども、これは当時の工事費33万円だってね、安いですよね。まあこの当時の33万円っていくらぐらいなのかなと思うんですけれども、まあ昔はね普通列車もこの余部止まらなかったんですけどね、この当時はもうみんな止まるようになっていました。ちょっとね雨で桜の花がね散ってしまって、こんな風にもう地面に落ちてたんですけれども、それでは1984年4月30日の山陰本線を走っていた列車をお送りしたいと思います。まあユースホステル泊まって朝から写し始めたので、あれですね、寝台特急も撮影することができました。まあ本当は雨だったんでね、もうあんまり綺麗に撮れてないんですけど、これなんかねもうかなり補正かけたんですけど、この程度にしかなりませんでした。まあ、諸寄駅なんですけれどもね、ここはねちょっと思い出があって、高校時代にユースホステルでね、春の高校ホステリングっていうので、ここの諸寄ユースへ来た思い出があったので、ちょっと行ってみたい
てみました。雨が降ったり上がったりというような感じなんですけれども、もうもやがかかっててね、本当に綺麗に映らなかったんですけどね。で、帰る頃になって晴れてきたんですよ。このアマルベの接近のこの放送っていうか、このブザーっていうか、これもね、今どんな風になってるんですかね。列車が到着します。危険ですから、ホームの内側に下がってお待ちください。まあ、ちょうど車掌さんがそこにいたので、機関士に無線で連絡やり取りしてるのがちょっと入ってるんですけども、まあ、耳を澄ませてちょっと聞いていただければ聞こえると思います。でこの後なんですけどね、この駅とね反対側の方のトンネルのところへ行ってみたんですよ。まあ歩いて登るところはあったんですけど、まあ雨でねズボンももうぐちゃぐちゃになってしまってね、でもうこれ映してもう嫌になって、もう帰ろう帰ろうということで帰りました。この映像最後になります。まあ、ここでね一番最初に特急出雲映したんですけれども、
もうワンカット秋に移したのがあるんですね。でこれなんですけれども11月の12日だったかな、鳥取の方で移した映像があるんでこちらの方最後にお見せしたいと思います。それでは、この辺でお別れしたいと思います。お相手は国鉄時代の鉄道ファンでした。さようなら。